失礼します。県民を代表しまして、恥のないよう一生懸命、正々堂々とプレーしていきたいと思っております。茨城代表として恥のない野球をやってきます。一つでも多く勝ってくるので応援よろしくお願いします。今回からは破ったということで、これからますます野球しっかりと練習をして強いチームになっていってもらえたらと思っております。ご検討をお祈り過ごしないです。今年はなんか全体的に本当にリラックスして、普段の野球ができたのがなぜなのかちょっとわからないんですけれど、非常にそういう感じで、普段通りの野球ができたと思います。甲子園に近づくにつれて全員が一つになってきたと思ってます。心臓が弱いってくらい今回のことで相当自信つけたと思うので、甲子園ではガンガンいってくれると思ってますので、普段通りの霞ヶ浦の野球を甲子園でできれば絶対に全国でも通用すると思うので、自信持ってやっていきたいと思います。一つでも多く勝って霞ヶ浦の校歌を歌えるように、チーム一丸で頑張りたいと思ってます。